はい、今日はフライパンで焼くアジの干物ポイントを紹介していきます。今日アジの干物を使っていきます。まずね、目利き。アジの干物は、冷凍とチルドと2種類売り場があると思います。今回用意したのはね、チルドになります。冷凍もチルドも見分けのポイントは一つで、このね、腹の部分、白くなってる。これがね、油になります。白い部分がいっぱいあればあるほど油がノリノリになってるね、アジかと思います。国産のものよりも輸入の方がね、油乗ってます。ですが、これ沼津産なんですが、小ぶりでね、ちょうどいいかなと思います。今日はね、この国産沼津のものを使っていきます。これチルドなので、鮮度的にはね、すごくいいものかなと思います。で、冷凍のものだと鮮度が悪いものあります。見分けるポイントとしては、霜がついてないとかね、そういうことはもってのほかなんですが、手のひらのこの親指の根元部分、ここにね、格子状のシワがあるかと思います。こういった格子状のシワがアジの身にね、見られるものがあります。そういう個体があるものは、その売り場全体が管理が行き届いてない可能性があるんで、そこでね、買うのはやめた方がいいかなと思います。冷凍と解凍を繰り返してたり、冷凍状態がね、長く続くと、身の方にね、見割れが生じてきて、そのサインとしてね、細かな格子状のサインが出てきます。そういったものは絶対に買わないようにしてください。それではね、早速作っていきたいと思います。はい、ではフライパン使っていきます。火加減はね、弱火から中火の間ぐらいでね、やってもらえばいいかなと思います。フライパン直で、油引いていきます。くっついちゃうのが心配な方は、クッキングシートとかね、魚焼き用のシート売ってますんで、そういったもの使ってもらってもいいんですが、このフライパンに油を引いてから、そのシートだのを使っていくと、ぴったりとね、フライパンと接着することができて、加熱ムラが防げます。油はね、引いて接着させた方がいいかなと思います。よいしょ。はい、アジのどちら側から焼くかですが、身の方からこっちをね、下にして焼いてください。よ。冷凍の場合は、アジを入れてから10分程度、チルドの場合はね、6分程度でいいかなと思います。焼き上がりの見分け。ここをね、見てほしいんです。アジの目玉がね、今、透明な部分と黒い部分としっかりとね、目として認識できるかと思います。これがね、ちゃんと加熱されていくと真っ白になっていきます。真っ白になったのが加熱されたサインになりますんで、ここをね、ぜひとも見分けのポイントとして覚えておいてください。はい、6分経ちました。目玉がね、白くなってきました。冷凍10分、チルドで6分というのはあくまで目安の話なので、この目玉の色、ここがね、白くなったら10分や6分以内であっても次のね、工程に入ってください。次の工程はね、ひっくり返します。はい。そして、ここでね、炭火のふっくら食感、それをね、再現すべく、水分を与えていきます。お水大さじ1杯。そして、お酒です。お酒も大さじ1杯。で、お酒とお水入れるときに、身に直接かけないで、このね、鍋の縁から入れてやってください。お水とお酒入れたら、蓋をして、さらにね、この火加減、同じ火加減のまま4分間加熱していきます。はい、蓋をして4分経ちました。4分経ったら、このね、残っている水分、ここをね、飛ばしていきます。火加減を強火に変えてやってください。ここから先は残った水分量によって、時間がね、変わってきますので、水分飛ばし終わったら、そこからね、1分間、強火で焼いてやって、この皮目の方をパリッとね、焼き上げたいと思います。はい、1分経ちましたんで、これ見てね、完成です。後ろもね、しっかりパリッと焼けてます。はい。
盛り付け、大根おろしとかね、お好みで、やってください。レモンとかね、カットレモンとかあるといいかもしれません。はい、じゃあね、早速焼きたていただいていきます。はい、ではアジの干物いただいていきます。このね、大根おろしの方に醤油を染み込まさして、パリパリです。もう箸がね、当たった瞬間にパリパリってね、音がしてめちゃくちゃうまそう。よっ。はい、ではいただきます。うまい。表面のねパリパリとした食感と中がねしっかりとふっくらジューシーに、焼き上がっております。焼き時間が長いと中の水分がね飛んじゃってこうふっくら食感が、なくなっちゃいますんで、焼き時間の目安、目玉がね白くなったサイン、それからねひっくり返して、蓋をして、4分間、その後に皮目を焼くために強火で1分間、このね、目安を基準にやってもらえれば間違いなくね、美味しいアジの干物焼けるかなと思いますんで、ぜひとも参考にチャレンジしてみてください。今日も動画最後まで見ていただいてありがとうございます。いいね、グッドボタン、そしてチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いいたします。